2匹いいサイズで釣れましたけど尺は出なかったですね。もう1匹ね、黒い影走ったんですけどね、そいつは釣れなかったです。またね、尺になることを期待してリリースしましょう。イワナです。30センチをちょっと超えるぐらいなんですが、太さ的にはね、今まで釣った尺イワナの中でも1、2を争うぐらい太いですね。背びれがちょっとボロボロしてるんで、去年の産卵の時の傷がまだ癒えてないみたいです。もう6月の半ばなんですが、まだ雪が残ってるみたいですね。日陰のところはね、全然溶けてないみたいです。
なかなかいいサイズのイワナが上がりましたね。いい引きでした。はい、最後にですね、なんかすごいでかいのが釣れましたね。今日一番の32センチです。でかいですね。本当はここもうね、魚止めの上でイワナいないはずだったんですけど、最後にちょっと竿を出してみるかって竿を出したらねなんかすごいでかいのかかっちゃってびっくりしてます。いやー、でかいですね。はい、というわけで、ついに去年やったねじりパンのリベンジをやりたいと思います。例によって焚き火は起こしたんで、あとイワナですね。で、今回のねじりパンがこちら。去年のに比べればかなり形が良くなったと思います。去年は本当にひどかったんでね。で、これを焚き火でね、焼いていって食べたいと思います。はい、ねじりパン完成しました。今回はね、かなりの
大成功だと思います。まずはね、一口食べてみたいと思います。かなりカリカリに仕上がってますね。美味しいです。はい、塩焼きの方はね、いつも通りうまく焼けました。こちらも食べていきたいと思います。これはもうね、外れなしですね。イワナの塩焼き絶品です。